ついに。はい、頑張って。何これ。あ、生活音。だしが入ってないから美味しくない。鰹節もちょっと入れすぎたかな。でも混ぜ混ぜ。あ、いい匂い。本当？うん。すでに。待っててね。はい。壁作るから。壁？壁だよ。壁じゃねえよ。美味しそうだね。美味しそう。早く食べたい。ちょっとできるよ、できるよ。半魚の、これ肝皮。肝皮っていうの。いいんじゃない？ほら、食べれそうじゃない？ちょっと待ってね。はい、どうぞ。いただきます。いただきます。いただきます。どれどれ。このままで食べていい？取り皿必要？いいんじゃない？このままで。いい？お。わあ、火消した。消した。うまいよ。どう？うまい。もちチーズとろっと。美味しかった。ごちそうさまでした。かな。ジュジュ麺みたい。ああ。ネギは細かくすれば食べやすいでしょ。めんどっちいから。そのまんま。こんくらい？もうちょっと？もうちょっと。こんくらい？もうちょっと。はい。
した。柚子胡椒結構入れる。こうやって入れとけば。柚子胡椒とごま油。海苔。料理と海苔も入ったよね。海苔と。みんな帰っちゃう。みんな See you だね。もうこうするつりは、あ、そうだそうだそうだ。あ、キュウリないとやっぱダメだ。なんかね、歯ごたえいいよね、きゅうりね。これでいいんじゃない？それ言ったら全部デブの音じかな。よいしょ。これ閉めてくるかね。おいしい？お腹空いてた？ゃん。美味しそう。いただきます。どれどれ。ここに入れればいいのか？すごい。すごい。便利これ。これってさ、あ、これはね、私がもらってきます。やばいお腹。ワインも持ってきたんだ。これは向こうに置いてくるから。よいしょ。酔っ払うからさ、炭酸で割って飲まないとさ。シークワーサーだ。シークワーサシさー。まあ、さっぱり。あ、やば。ほらおっぱいじゃない。エンジョイキャンプ。あとはこの下で、ぐるっとくるんで、下で、あとは、よいしょ。ここで。
そうあ火通ってるねいいね。森などといい、ニッチな話に興味が湧いてきたスレディも一定数いる様子。とはいえ、このスレにも疑うことで目立とうとする役場。すいませんでした。ただ荷物届けに来ただけなんで。そうみたいです。大丈夫？はみ出た数を数えます。このテストは繰り返すほど上達します。
たので撤収。星座の森さんありがとうございました。